はい、テーブル1でカレーからいきます。はい、お願いします。違うところで早くお見せしてもらってまた食べたいな。唐揚げのせ大盛りです。数えきれんぐらいしてます。最高に美味しいです。悔しい。もっと来たかったです。すごく残念ですけど、また復活楽しみにしてます。ありがとうございます。ありがとう。本当に助けてくれてありがとう。第二章しなきゃですね。頑張ります。また這い上がってこれるように。休業宣言してから仕入れがどんどん上がっていってしまって対応できなくなってきたみたいな、いろいろ試行錯誤していくんですけども、いたちごっこでこれが上がったら今度これが上がった、今度はこれが手に入らないとか、そういうのがどんどん続いていったんで。事後なくくスタッフにしてもお客さんにしても見守っていただいてありがとうございましたっていう感じで、今第1章は終わりますが、また皆様にお会いできますようにっていう形で今日はお伝えさせていただきました。想像してなかったぐらい今お客さんを入れてもらえてありがたいんで、一人でも多くの人に対応したいっていうのがもう今日の最後の思いなんで、メニューはぐっと減らしてしまったんですけど、限界超えるぐらいの仕込みは用意します。みんなで笑顔になりたいよと思って始めたお店なのに、最後に私がこんな結果を出してしまったのが悔しいですね。本当に皆さん貴重な時間だのに、物からがなんか貴重な、それこそお金だったりするのに、来たよ来たよって今日最後やよって言いながら、また来たよっつって休業宣言してから6月入ってからは少しずつメニューは絞らせていただいてて、最後はもうオムライスとカレーで展開したいっていうのがありまして、釜の火を消してうどんをやめてガス代をぐっと下げるっていう方法を選択させていただいたんですけど、値上げっていうのを繰り返すのがやっぱりもう心苦しくて、今のスタッフ本当最高なんですよ。オープンしてからここに入ってずっと続けてくれてる子ばっかりなんで、最後はみんなで見届けて第1章を終了しようかなと。本当スタッフがいないと私はここは成立してなかったので、全てオムライス用です。これがもう最近は全く足りないです。これは全部あれちょっと今日機嫌いいかもしれん。水つかなくって結構もう玉ねぎ4000円で入ってた玉ねぎが一気に8000円やって、だからって玉ねぎの量を減らそうか、減らせばよかったんやろうなと思いながらも、業者さんも良心的なところばっかりだったんで、これちょっと値上がりするからどうするみたいな感じで、お肉屋さんに関しても本当親身になっていただいて、最後までうちは能登豚でやろうっていう、さらにこだわりたいっていうのがちょっと強くて、家族に食べさせたりとか孫に食べさす時にこれを食べさすかっていう基準でやっぱ食材とかの選びをしましたね。私の料理の根本にあるのは安全に、口から入れるものって本当一歩間違えたら大変なんで、その責任をみんなが委ねてくれてるっていうところに応えたいなっていうのがあったんで、衛生管理とかその食材選びとか。酸味の角をなくすようなケチャップの味付けし直して、毎日食べてても飽きないみたいな。ケチャップとかはなくさんようにはちょっと多めには作る予定なんですけど、それを上回るくらいお客さんずっと来てるんで、
昨日でも2箱なくなったんで、今日は残り1箱ですね。閉店まで持つかなーっていう。ひたすら今から割ります。復活の方法、考えとしてはもうちょっと規模を小さく、住宅についている店舗でやりたいっていう思いがありまして、本当よっちゃんのお家に来ましたっていうスタイルで、最後は人生の幕を閉じたい今考えているのはそういう感じですね。で、物件についても何店舗かお願いして探してはいるんですけど、まだ巡り会えてないので、その最終形態でここだっていうところが出てきたら、最後のよっちゃん家が出来上がるかなっていうだから皆さん待っててくださいお米屋さんにもお米がありませんって言われた時期があって、もう無理だなと思って、ちょっと諦めかけた時に助けてくれた方がおいでて、お米を手に入れてくれてっていうので、そこでまた命がつながってみたいな。お米が大変やったかな母の宝石、いいですか？ホワイトソースかつうどんだしで仕上げるという、全部の料理にだしが基本として、カレーもほんとお水使ってないんで、全部取っただしで試行錯誤したホワイトソースです。これもちょっとこの世から消えるのは悲しいかなだからぜひよっちゃんちで次はオムライス、カレー、ラー油は残したいなっていうのがあるんで、臨機応変時期に合わせたり物価に合わせたりっていうのでやっていた方がいいのかなと思ったり、卵高くなったしオムライスしばらく休みねみたいな、でも今これできるよみたいなんで、お互いにウィンウィンな関係で美味しいものをご提供できるお家にしたいです閉店決めて時に缶空になったんですよ。実は3週間だしなっていう思いがあって、ラードを買うべきかどうすべきかってすごい悩んだんですけど、なくなりますめちゃくちゃ綺麗なんでめちゃくちゃ綺麗でしょもううちの自慢は本当この厨房とスタッフ、オムライスともうカレーを同時に楽しめるみたいなんで、オムライスカレー始めたんですけど、オムライスカレーめちゃくちゃ出ますね。これは多分想像してないものが入っています。で、今度はこれだしです。テーブルに置いてあったりとか、これとかもお子さんテーブルに置いてあったりとか、その人その人でやっぱり顔浮かぶんですよね。だからこれはもう持って帰ります。従業員が幸せに仕事できる空間を作りたいっていうのがあったんで、そうオンオフしっかりつけてもらえれば、本当ここでもだから家族お互いその信頼関係がなかったらやっぱりギスギスするじゃないですかっていうぐらい、みんなが本当いい人やった。
イライラしながらしなきゃいけない時とかもあったんですけど、ここじゃない時とかでも全然なくって、私が働きやすいようにスタッフが動いてくれたりとかやから、一日中ありがとうねありがとうねっていう言葉がお互いに、だからありがとうっていう言葉をすっごい何回言えたかなって、オープンした時厳しい言葉とかももらって精神的にもうやっていけるかなとか思った時もあったんですけど、応援してくれるメッセージとか本当みんな心が優しくって、この言葉ってだからすごい力あるなって、本当に思いますね。言葉一つで本当笑顔にもできるし、悲しませたりもする口コミとかでもうなんかお前なんか引っ込んでるとかやめてしまえとか、なんで私ここまでその顔の見えない人にこんなに攻撃されんなん言動みたいな、自分で気づけんことっていっぱいあるから、多分私にとってはそれが良かった、いい方向にできるかっていう分岐点やったかなと思って、お家に帰るよりもここにおる方が安らぐっていうか、帰るのはもう遅いですよ。はい、エビフライのせのホワイトソースをだしが重たいもんでこれ持って出た、ラーメンやめたんでスープはたまにまかないになったりするけどそのまましばらく漬け込む。大きめやったらね、カツにかける仕事のできる楽しみたいと思います。ラーメン用じゃなくてオムライス用やばいどうですか、今日最終日っていうことで。悲しい。一言で悲しい。寂しいです。全然実感ない。終わらせたくない。終わらせたくない。まだ終わりたくない。どんな場所だったっていうか。第二の家。田村さんどんな人ですか。お母さんって感じ。こんな優しい人おらんってぐらい優しい。後半泣いてるよね多分。提供者が泣いてる。提供者が泣いてる。悲しいです。終わる実感はしません。してくれれば。これ入れて、ここちょっとびっくりする。私もなんかこんないっぱいなんかメッセージしてるんだな。クーダムね、クーダム。私の大事なまるちゃん。すごいね。こんだけ影響力ある。でも人もう出たくない。アハキッチン第1章最終日、お客様を笑顔にしましょう。お願いします。ちょっと明日でも閉めるお店なので、ないものも結構あると思いますので、よろしくお願いします。いらっしゃいませ、ようこそ。こんにちは。いらっしゃいませ。待っとってくれてる、朝も。待っとってくれてる。そういう感じ。
番2です。はい、3番。どうぞ席に練習カツお願いします。はい、大丈夫です。上がってるから。いらっしゃいませ。もったいないな。やばいやろ。普通の分も頼んだよ。食べます。すごいね。フルバーグのせいです。しまなんーす。てもうないですか。あ、あるわ。はい、これです。水いいですか。めっちゃ美味しい。めっちゃうまい。お座敷ホワイトオムライスです。ホワイトオムライスになります。ごゆっくりどうぞ。失礼します。猫になってる。お待たせしました。唐揚げのせオムライスになります。すみません。カウンター3番失礼します。ハントンライスになります。ありがとうございます。カツのせオムライスです。今日もお味はいかがですか？最高でした。職場も近くて、結構食べに来てたんで、すごく残念ですけど、ちょっとまた復活、楽しみにしてます。大盛り。お座敷白身のチーズ大盛りです。お待たせしました。白身魚のせチーズオムライス大盛り。失礼します。ごゆっくりどうぞ。インスタで見て、なんか最後のシーンみたいな感じで、こんなとこあったんやみたいな感じで、仕事明けに来て、今日また最後やからっていうことで。次枚入れます。入れるよ。白身入れてくれた。もみたくなる証拠。はい、ありがとう。あそこに行くんじゃないですよ。まずカツのせミニからいこう。白身です。はい、カツのせ。カツの順番です。はい、次カツ。これかな。はい、お願い。テーブルにカツのせにトッピングチーズです。側から入る人は左から開けたくなるんやと思う。はい、これ半分。はい、町が書く紙の新しいのとかテーブル1でーす。はい。美味しそう。テーブル1でーす。お座敷ダブル盛りでーす。ありがとうございます。誰かなってわかります？ありがとうございます。お疲れ様でした。今日はご遠慮しておきます。じゃあ。
はい、テーブル4、唐揚げのせ大盛りです。カウンター5、ハンバーグのせです。はい、お願いします。はい、ホワイト。はい。はい、お願いします。カウンター5、チーズホワイトオムライスです。閉店まで残りそうですか、材料。ハツとかも上のトッピングはどんどんなくなってくる。最終的にはオムライスだけは残せるようには材料は用意してるつもりなんですけど、できますかね。ありがとうございました。2番さんお願いします。オムライスの台でオムライスを食べたかった。ここが最後やとは知らなかったもんで、基本はテレビでやっとったもんで、オムライスを食べたいと思っとったもんですから、来ました。昨日来たかったんですけど、仕事が休みでなかったので来れませんでした。カツお願いします。ありがとうございます。テーブル2です。おごり？うん。セミにオムライス2つ目です。ご注文以上でよろしいですか？ゆっくりどうぞ。実は初めて連れてきていただいて、3つで。マスカツのせオムライスになります。失礼します。どうぞ。最高ですね。残念なんですけど、一旦休業っていうか復活することを期待して、思い出に浸りながらいただこうかなと思います。カツお願いします。ハンバーグも大丈夫です。はい。カウンターのせオムライスのトッピングチーズ。はい。俺？お前。めっちゃうめえ。うまいっすわ。知り合いいるので来ました。ごめんなさい。第2章楽しみですね。第2章しなきゃですね。頑張ります。また早いなって来れるように。オムライスカレーなんですね。テーブル1オムライスカレーです。多分ね。
たせしました。ハンバーグのソームカレーです。お願いします。本当やばい。ずっと。今日最後のお客さんで迎えようと思ったんですけど、よしこのオムライスを最後に食べるんですけど、どうぞお入りください。ありがとうございました。またいつか再会で。はい、再会ありがとうございます。メガです。上に乗せるし。ありそう？作れば。ハンバーグ入れてきます。大人様ランチで。はい、ありがとうございます。チーズオムライスも今だにしとる。目がしとるわ。入ってもいいけど、卵ないかもしれない。ありがとうございます。ありがとうございます。線があるけどいいですか？なんかよしこがご飯作るんで入ってください。トッピングチーズどこ乗せて今？トッピングチーズ。一言で言うと残念やなっていうのはある。違うところで、早くお見せしてもらって、また食べたいな。カレーうどんは食べるけど、カレーを初めてだね。絶対復活してほしいです。めちゃめちゃやよ。めちゃめちゃ何があったからできた。よかった。ありがとうね。頑張った頑張った。ありがとう。次また応援してます。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。またお願いしカレーからいきます。はい、お願いします。これオムカレーね。はい、チーズ。白身魚のせてください。お待たせしました。かつませのチーズ。今までで一番美味しい。数えきれんぐらいいってます。いつもオムライスです。最高に美味しいです。働かさせてもらってた期間もあって、すごい助けてもらってた思い出がいっぱいあるんで、感謝の気持ちでいっぱいです。別の場所になってもまた来ようかなと思ってます。洗い物もすごい勢いできますね。たまるときはたまるんやけど。若い人ばっかりで、週1回しかしてないんですけど、オーナーも良い人だし、心温まる接客をしてると思うんで、アットホームな感じですよね。開店してから週1でこっち来てるんで、若い人のエネルギーを私がもらってる感じなんで。これ開いたら焼いてくれればいい。任せます。和風カレーの大盛り2つ。カレーの大盛り2つ。ご注文以上でよろしいですか？ゆっくりどうぞ。いただきます。卵ないって。俺初めてなんですよ。バイトの子友達で悔しいもっと来たかった。明日から来たらダメよ。おらんよ。またね。後ろ通るよ。はい、テーブル3番さんのオムライスカレーいくね。
な使ってください。はい、オムライスカレーです。いきます。テーブル3です。次ハンバーグのセイク。テーブル3番炙りチーズカレーこっちかな。はい、ありがとう。失礼します。炙りチーズカレーになります。ごゆっくりどうぞ。うまいうまい。炙ってある感じがめっちゃうまいです。記念すべき最後。やっぱ寂しいですね。改めてどうですか。まだ現実味がない。4年間本当毎週来とったからとにかく悲しいし、話せんくなるのが一番悲しい。まだ縁が切れるわけじゃないんで、お話ししに行きます。きよちゃんさんと。どっかで待っておいてたんです。ありがとうございます。ありがとうございます。すごいお花いっぱい今日いただいた。これが終わりじゃなくって、また次のスタートとして頑張ります。この子らがもうね、本当大事すぎて私離れるのに、なんか来るのが当たり前でこうやって会えるのが当たり前やったから、それがねできんくなるのはね、寂しいね。寂しい。この子らが学校終わるまでは頑張りたかったんやけど、やっぱりちょっとどうしてもダメやって。で結婚して子供とか生まれた時にこんな子らがお家帰ってこれるように、今度はもうあはきちよっちゃんちっていうスタイルで、ずっと付き合いたいなって思ってる子らやから。本当ね、だからいろいろ嬉しいことも悲しいこともあるやろけど、話するもん。そうだから本当今度はうち帰ってくる感じで、できるように、だからもっと距離感の近い、お店にしたいなって思ってます。ありがとうございました。頼ってもらえるお母さんがいたいな。ありがとう、本当に助けてくれてありがとう。これオーナーがここ来て食べに来てくれたコールスカウト。出会いは本当入ってきた時にもう私があの子らちょっと声かけてって言ってバイトもおらんかった時や。ほんでオーナーにレジで声かけてもらってからのまたこのウェイを大切にして次へ進みます。手紙もらいました。後で読みます。またね、お家作るからね。はい。ありがとうございました。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。